探査ラジオへようこそ。探査は探査報道専門の報道機関です。暴露しなければ永遠に伏せられる事実を独自取材で掘り起こし、事態を変えることを目的としています。企業からの広告料は一切受け取らず、寄付や助成金などで運営する非営利独立メディアです。購読料も取っていませんので、すべての記事を無料でご覧いただけます。探査のウェブサイトは概要欄の URL からチェックしてみてください。はい、では前回に引き続きリポーターの小倉と、同じくリポーターの中川がお届けします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、でですね、前回1回目のラジオなんですけど、最初にアップしたものの音が小さかったということで、その次に音量を大きくしたラジオをアップしましたので、そちらをぜひお聞きください。はい、では早速いってみましょうか。前回のラジオでは、そもそも PFOA とは何なのかっていうところをお伝えしました。で、今回はですね、大阪の PFOA 汚染について焦点を当てていきたいと思います。で、その大阪の PFOA 汚染を引き起こしている、原因企業のダイキンっていうのはどのような態度を示しているんですか？はい、結論から言いますと、ダイキンは自身が汚染源であると認めていません。で、大阪でのPFOA汚染の状況を少しおさらいしたいと思います。はい、お願いします。前回のラジオで少しだけ言いましたよね。水からも土壌からも血中からもというふうに言ったんですけれども、今回ここ 2,3 年ですごく PFOA 汚染がホットになっているのは、一つ環境省が実施した全国一斉の水環境での PFOA の汚染調査ですね。はい、はい、でこれはですね、全国で PFOA の値がおそらく高いだろうと言われる地域、例えばこういうダイキンのような PFOA 工場だったり、生産ではなくて使用する米軍基地の近くとか、そういうところの近くにある水環境、地下水や川、用水路などの水を、調べました。はい、でその結果、2020年の6月に発表された結果で、摂津市が全国一の濃度になりましたね。どのくらいの濃度だったんですか？1リットルあたり1812ナノグラムです。はい、それは基準値に対してはどのくらいになるんですかね？はい、ナノグラムとかとても小さなあれなので分かりにくいと思うんですけれども、基準値、今目標値っていうのを環境省が定めているんですけど、それだったら1リットルあたり50ナノグラムなんですね。ほう、ってことは結構、そうですね、もう30倍以上ですね。そうですね。で、ダイキンが1位、全国1位だったんですけど、1812ナノグラムに対して2位の東京調布市では403ナノ、なのでもう桁が一つ違うんですよ。そうですね。で、その1年後、2021年6月にも環境省が同じような調査をしたんですが、そこではですね、昨年度が初めて摂津が1位になった、あの調査で採取したところはわざと避けて違うポイントだけを対象に調査しました。ほうほう。ただその結果でも大阪府摂津市にあるダイキンの工場から最も近い地点が全国1位の値になってしまいました。はい、で、それだけではありません。はい、例えば、京都大のチームはですね、2002年から、全国的な PFOA 調査を進めてきました。でもこれは日本ではもう本当先駆的、もう先駆けとなる調査ですね。京大 の、 小泉先生という方が中心になって今もやっているんですけれども、まず最初は全国的に調べたんですよ。水だったり住民だったり。なるほど。でもどうやら京阪神の値が高いと、そういうことが分かってきたんですね。で、川のいろんな地点に地点で計測して、どんどん範囲を絞めていった結果、やはり大阪府摂津市で、ダイキンの工場が排出源だと、そういうふうに突き止めることができました。でその後もですね、京都大学の研究チームは今も PFOA の研究を続けています。川だけじゃなくって、大気だとか土壌だとか農作物、そして周辺住民の血液から高濃度が出ていることを、突き止めました。でもう一つ、大阪府も調査をしています。例えば直近の調査では、今年1月ですね、2022年の1月に大阪府摂津市にあるダイキンの工場、淀川製作所というんですけど、その近くの水路や地下水を調べました。そしたらなんとですね、最も高い地点で水路で6500ナノグラム、地下水で2万ナノグラム、なんでそれぞれ水路で基準の130倍、
そうですね、地下水で400倍が出ているということで。なるほど、すごい数値が今も出ているんですね。そう、2002年の最初の小泉先生の調査からこう環境省も調査して、でもそれでもなおこう何十倍も何百倍もの値が出てるってことですね。そうです、そうです、2022年の今も基準値の400倍が出ているわけですね、うんうん、でこの調査をした大阪府はこの大阪摂津での PFOA 高濃度汚染について、うんうん、もう主たる原因、主な原因は大菌だと認めています。はい、大阪は認めていると、大菌だと。そうですね、はいはい、もう大菌ですと、うんうん、その体で調査もやっているし対策も取っていくと、はいいうふうに言ってるんですが、大菌は認めていない。ほう、でじゃあ何なんですかと。そうですね、大菌は PFOA のかつてのね、今はもう法律で禁じられているので PFOA は製造できないですけど、はい、まあ、PFOA を製造していた企業だと、うんうん、じゃああなたはこの摂津での汚染について原因だと思ってないんですかっていうふうに聞いたところですね、お、はいはい、まあ、弊社は原因の可能性の一つというふうに返してきました。ことはこう原因じゃないかもしれないっていう風な主張ですね。そうですね、原因の可能性の一つなので原因ですらない可能性もあるっていうことなんです。なるほど、じゃあPFOA を作ってたそのダイキン工場の周辺の汚染はどうするんですか。はい、それがですね、もうダイキンは表明しておりまして、はい、はい、例えば今年ですね、ダイキンのダイキン工業が地元摂津市の市議団、はいはい、摂津市議団に提出した回答になるんですけれども、はい、まあ、簡単に言うと工場の敷地外は調査もしないし浄化もしない、もちろん保証もしないと、うんうん、ってことは敷地外については何もしないということなんですかね。そうですね、工場の敷地内は調査をしていると、はい、で従業員も被害は健康被害はないと、うんうん、まあ、そういったスタンスで、うん、でまあ、工場の周りに今から鉄の板を打つと10メーターの、なるほど、それが対策だというふうにダイキンは言っていますね。なるほど、敷地内はして敷地外はそのままってなんか結構無責任ですね。そうですね、自分たちが製造していたものによって環境だったり人が暴露しているっていう、うん、そういう実害を及ぼしているにもかかわらず、うんうん、もう何もしないと、うん、PFOA は作って儲けて終わりと。そうですね、そういうことですね、うん、そうですね、うん、で、一方でアメリカでは和解金を払っていますよね。実はですね、アメリカにもダイキンの PFOA 工場があります、はいはい、で結論から言うと2018年にダイキンは原告に対して400万ドル、はい、日本円で言うともう4億円5億円ですね。そうですね、の、費用を支払ってですね、はい、まあ、PFOA を飲料水から除去するような費用に充てられました、はい、で、まあ、そもそもなんでっていうところなんですけど、うんうん、まあ、ことの発端は2005年ですね、はい、アメリカのアラバマ州に大きな川テネシー川が流れてるんですけれども、はい、そこで PFOA が検出されました、はい、最終的にアメリカの行政機関が調査したところ、うん、まあ、そのテネシー川を使った水道水を飲んでた、うん、住民の PFOA 値の上昇と水道水の飲用に関連があったと、うんうんうん、なるほど、いうことが判明しました、はい、それで、地元の水道局と住民が川の上流で PFOA を製造していたはいはいはい、会社を提訴したんですね、はいはい、で全部で3社あったんですけれども、はい、そのうちの1つがダイキンです、はい、でまあそういう訴訟があってダイキンは和解金を支払っているというそういうことになります。なるほど、アメリカではこう違う顔を見せてるってことですね。そうですね、アメリカでは敷地外の費用を払っているのに、うん、そうだね、うん、日本では払っていないんですが、うん、まあ、このダイキンはですね、その摂津でのPFOA汚染について、うん、今は製造していないなどと平気に言ってくるんですよ。あ、でも前回のおさらいでも言うと PFOA はこう残留性が高い物質だから、その製造してなくても残っているということですよね。そうですね、うん、まあ、国内法でも2021年去年に、うん、もう PFOA は製造できなくなったんで、うんうん、製造してないっていう主張はもう当たり前なんですよ、うんうん、で、まあ、残留性がすごく高いので、はい、過去の汚染も見逃せないんですね。そうですね、でそのさっき言った京都大学の研究チームが2000年代初頭から PFOA 調査を始めた時にものすごい調査結果を発表していまして、はいはいはい、でまあ、それはですね2004年に
全国80カ所の河川の PFOA 濃度を調べた結果を公表したんですね、はい、そしたらですね、あの淀川、大阪を走る大きな川淀川っていうのがあるんですよ、はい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 、花火大会でも有名な、そうですね、はいはい、もう本当一級河川 で、うん、で支流枝分かれした川もなかなかたくさんありまして、はいはい、そうですね、でその一つが愛川と言います、はいはい、それもあの淀川製作所っていうのダイキンのね PFOA 工場の近くを流れてるんですけども、はいはい、うん、なんとそこで、67,000 ナノグラムの PFOA を検出しました、はい、でさっき言ったように今の目標値って50ナノグラムなんですよ。そうだよね、もう67,000グラムって1340倍、なんかもう開いた口が塞がらないような数値ですね、うん、そうですね、うん、でまあ、さっきからそのナノグラムってなかなか聞き慣れない単位だと思うんですけど、うんうん、まあ、とても小さい単位ですよね、うん、ミリよりももともと小さい、でそれぐらい小さい単位ってことはわずかな量でも影響を与えるっていうことを言えるんですね、はいはいはい、でまあそれだけの濃度があったと、うんうん、でさらにその原因をどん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 京都大学のチームは突き止めていきました、はい、それでまあダイキンっていうことが分かるんですけれども、うんうん、まあそのダイキンの排水が流れ込む下水処理場、はいはいはい、そこの加工ですごく高い数値で、あっていうのもあの下水処理場のあの技術では PFOA は完全にろ過できないの で、はい、なるほど、でそこからですね連日 18kg の PFOA を出していました、はい、でこれって年間 0.5 トンになるんですけど、ほうほうほう、当時世界では年間5トンの PFOA が出されていたんですね、はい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 、なので世界の 10% 世界の1割の PFOA を淀川 その支流の愛川に排出していたと、まあ、なので話を戻すと、まあ、過去にたくさん排出していた PFOA を見過ごせない、なぜなら残留性が高いから、そうですね、なのにダイキンはもう製造してないと、うん、敷地外のことは知らないと主張しているという話です。なるほど、なんかこうますますダイキンの無責任さが分かってきたんですけど、地元の住民の人はどう思ってるんですか。はい、実はですね、はい、摂津のダイキン周辺は企業城下町になっています。ほうほうほう、企業城下町って聞いたことありますか。ありますあります、あのトヨタとかがあるところだったり、こう地元を潤す大企業ですね、うんうん、はいはい、まあ、それもこう都市部っていうよりもちょっとこう地方というか、うんうんうん、まあ、摂津のようにこう大阪市の横隣にあるような都市だったり、うんうん、まあ、そこに大きな工場がやってきて、うんうん、雇用も生むし、はい、家族の誰かしらがそこで働いてるっていうのもザラで、うんうん、でまあ、社宅ができたりとか、うんうんうん、まあ、経済活動生活環境がそこにできるわけですね。そうだね、で住民だけじゃなくって行政にとっても莫大な税金が入ってくると、はいはい、で摂津もそうで、はいはい、まあ、ダイキンだけじゃなくてあの塩野義製薬とか、うんうんうん、金か化学工場の金かとか他にもあるっちゃあるんですけど、うんうん、でもやっぱりダイキンはもう世界のダイキンですから、うん、とても大きな工場になってます。なんかあの夏祭りとかとバスツアーとかもやってるって言ってたよね。そうですね、今コロナでちょっと中止になってるんですけど、うんうん、もう本当毎年ですね、うんうん、1970年代からもう毎年あの大きな夏祭りをやっていて、でビンゴ大会福引きかな、うんうんうん、一等賞はあの最新エアコンが地元住民に当たると。へえ、なるほど、まあ、そういうのとかあとまあ本当に 2,3,000 円の低価格で参加できるバスツアーで、うんうん、もうバスの中でも飲み放題、おもう豪華な食事が出ていろいろ回って手土産までついてくると。結構じゃあ至れり尽くせりっていうかそういう催し物があるんだね。まあそういうのもあって、うん、まあ、ダイキンの悪口を言う人はなかなか地元にはいません、うん、もうダイキンさん、ね、ダイキンさんっていう感じで、うんうん、それをやってるわけもあるんですね、うんうん、はいはいはい、でまあ、今言った夏祭りだったりバスツアーっていうのは、うんうん、まあ、地域対策の一環としてやってるんですね。ほうほうほう、で、まあ、その地域対策ができたのは、はい、まあ、公害の連続、ダイキンが引き起こした公害の歴史があるんですよ。どういう歴史なんですか。はい、例えばですね1955年にはですね摂津の工場からフッ素ガスが漏れ出しました、はい、当時はもうダイキンの工場以外は全部地域ってもう農家なんですよ。そうだね、うんうん、なんですけどフッ素ガスが漏れ出して、うんうん、まあ、田んぼの稲が枯れると、
で1963年にも農作物が被害を受けて、はい、でも農家が工場に押し寄せるんですよ、抗議のために。1973年には摂津だけじゃなくって、うんうん、隣にある大阪市の東淀川区にまでフッ素ガスが到達しました。結構じゃあ大きな被害だったのね、その時、うん、でまあ農作物がこう焼け焦げるって、焼け焦げるんですよ。焼け焦げる。で実際住民に聞き取りをしていたら、はいはい、あのシソ大葉、はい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 、シソの葉っぱがもう焦げたと。すごい、じゃあ大気汚染っていうか、ね、そうですね、フッ素ガス、うん、でもうなんとね340世帯が避難を強いられたんですよ、うんうん、避難までしちゃうレベルだったんだ。で、まあ、このような被害と住民からのこう抗議に対応するために、その1973年に地域対策をする地域社会課を作ったと。でその責任者に就いたのが、はい、今ダイキンの会長を務めている井上さんです。はあ、あの井上さんには中川さんも突撃取材してましたね。そうですね、うん、まあそれについては次回ちょっと触れられたらと思うんですけれども、まあ、それぐらい住民と密接な関係があるんだけれども、うんうん、まあ、企業城下町としてまあうまく改修してきたと、そういう歴史があります。なるほど。でも今回ばかりはこう泣き寝入りせずに動き出した住民もいるんですよね。そうですね、うん、あの環境省の調査結果が発表されて、摂津が全国1位の PFOA 汚染だと知った住民だったり、うんうんうん、まあ、探査のように深い探査報道をしてその記事を読んでくださった方とか、うん、あとまあ国会でもねちょっとずつこう議題に上がるようになってきたの で、うんうん、でね、まあ、これはこう立ち上がっていいんだと、立ち上がるべきだ、うんうんうん、子どもたちのために声を上げようという、そういう住民がどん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 出てきました、はい。でまあ、具体的な動きとしてはですね、うんうん、今年2022年に摂津住民が PFOA 汚染問題を考える会というものを作りました。と自分たちで作ったんですね、はい、で市に対してこの PFOA 汚染に関しての要望書を提出するんですよ、はいはい。それはどんな要望書なんですか？はい、まあ、いくつか要望項目があるんですけれども、はい、まあ、きちんとあの調査を行ってくださいだとか、うんうん、国に要請してくださいとか、うんうん、あとですね、ダイキンに対して情報公開を求める、うん、はい、あと汚染対策を講じるようにきちんと市からダイキンに対して要請してくれと、はいはいはい、そういう項目も盛り込まれています、はい。この要望書はですね、摂津市民たちの署名もつけられています、はい。署名はどのくらい集まったんですか？最初ですね、4月4日に提出したとき、今年の4月4日に提出したときは1565筆でした、はいはい、うん、ただどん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 こう追加署名が集まってきて、うん、今もう1700筆を超えています、はい。1700筆ってすごい数の署名ですね。そうですね、うん、なんかあの4月4日に1565筆を提出したときに、うんうん、なんかこの風ってどれぐらいの威力を持つんだろうと気になって調べたんですよ。 そうね、うんうん、そしたらですね、あの地方自治法っていう法律がありまして、はいはいはい、そこだと有権者の50分の1の署名を集めれば住民投票ができるんですね、うん、なるほど。で摂津市の有権者数っていうのはだいたい6万9000人なんですよ、うんうん、その50分の1で1380人なんです。そう、うん、もうそれを超えていてさらに増えていってると、ね、うんうんうん。でまあ、今回はその住民投票 の、 あの手続きを踏んでいないのでできないんですけれども、はいはいはい、まあ、ちょっと最初からねそれを視野にやってれば、まあそうだね、すごくもったいないっていうのはあります。けどでもこれだけ集まったのは事実で、そうです、有権者の50分の1は優に超えていると、うんうん、いうことですね、はい。で地元の市議会も動き出したんですよね。今年2022年の3月29日に摂津市議会で、はいはいはい、まあ、その摂津市内のその PFOA 汚染に対して国対応を求める意見書を全会一致で可決しました。全会一致ってことはもう党派を超えて、そうですね、はい、もう維新も自民党も共産公明立憲、うんうん、でまあ、その中にはですね、うん、あのまあ、城下町ともつながるんですけど、はいはいはい、ダイキンの労働組合推薦の議員もいるんですよ。ほうほうほう。三好義晴さんっていう、まあ、引いていただいたら分かるんですけれども、はいはい、本当ダイキンの社員にねまだ半分席を置いてるんで、この PFOA 汚染に対しても、うんうん、市民の方を向いて仕事をしているのか、うん、ダイキンとしてねディフェンスする側として仕事をしているのか、うん、どっちなんだと、うん、まあ、そういうね明らかにダイキン側についてる議員もいるんですけど、うんうん、まあ、その人も可決するしかない、うん、全員全会一致で可決しました。
じゃあそうやって市民も動き出し市議会も動き出しっていうところなんですけど、まあ、それでも代金は認めないと固くなに認めない態度を取っているんですが、代金のこの固くなな主張を崩す内部文書を入手しました。お、なるほど。じゃあちょっとそのあたりは次回に、そうですね、はい、お伝えしましょうかね、はい、ありがとうございました。はい、ではここからはお知らせです。はい、一つ目のお知らせは探査のメールマガジンメルマガです。はい、ご登録していただくと記事やイベントなどのお知らせが届きます。土曜日には編集長のコラムも配信しており、取材の裏側などもお届けしています。登録は無料ですのでぜひご登録ください。2つ目のお知らせは探査の SNS ですね。 Twitter や Facebook、YouTube や Spotify があります。今回の探査ラジオは YouTube と Spotify で聞いていただけます。ぜひフォローやチャンネル登録よろしくお願いします。ラジオのご感想はハッシュタグ探査ラジオをつけて、ぜひ SNS で投稿してみてください。はい、では寄付のご案内です。毎月定額のマンスリーサポート、1回きりの、ワンタイムサポート、特典付きのメンバーシップのいずれかで寄付をしていただくことが可能です。詳しくは概要欄のリンクより探査のウェブサイトをご覧ください。サポートのご検討よろしくお願いいたします。はい、それでは皆さんまた次回お楽しみに。ありがとうございました。ありがとうございました。